懸念されるのが重症化です。都の基準で集計した今日時点の重症患者は150人と高い水準が続いています。一本だけ一本だけヒゲが上向いてるよ。医療提供体制の逼迫が長期化しているという指摘が相次ぎました。なんで？東京都は新型コロナウイルスまでに何割って言えるぐらい占めとる一つよ。となる自衛隊や定時3相当まで改善するかどうかを振り込みをさ、一人それそのところはでやる。